雨でテンションいつもよりも50倍ぐらいでやっております。それでは、最後にというか、私どもの、テーマ音楽、今年はヒーローというサンバのテーマ曲を、作りました。それではそれをお聴きください。よろしいでしょうか。
学3番音楽隊です。どうもありがとうございました。